クリスマスのトナカイはオス？それともメス？みんなこんにちは、アテナくんだよ。クリスマスの動物といえばトナカイだよね。おもちゃをいっぱい乗せたサンタさんをソリで引っ張ってくれる。ところでこのサンタさんを乗せたトナカイってオスだと思う？それともメス？今日はトナカイさんにお話聞いてみたよ。あら、クリスマスのサンタさんを乗せたトナカイがオスかメスかって、あなたはどう思う？私たちトナカイはシカの仲間。他のシカってオスしか角が生えないけど、私たちトナカイはオスもメスも角が生えるのよ。でもオスの角は秋には抜けちゃう。そして次に角が生えてくるのは春なのよ。つまりオスって冬は角がない丸坊主なのよ。一方私たちメスは春から夏に角が落ちちゃうの。そして冬からまた生え始めるの。そう考えるとこの時期角があるのは私たちメスよね。あら、でもおかしいわね。冬ってメスだってまだ角が生え始めたばかり。だから角があんなに大きいはずないわよね。きっとサンタさんを乗せるトナカイは夢の国の特別なトナカイだから私たちの世界とは違うのかもしれないわね。今日のまとめ、トナカイはシカの仲間。他のシカはオスしか角が生えないけど、トナカイはオスもメスも角が生えるよ。ただしオスとメスでは角が抜けたり生え変わる時期が違うよ。オスは秋から冬に角が抜け春にまた生えてくる。一方メスは春から夏に抜けて冬からまた生えてくる。それじゃあみんな、メリークリスマス。